扉が閉まります。ご注意ください。左側の扉が開きます。ご注意ください。電車とホームの間が広く空いています。大井さんは足元にご注意ください。This is Yagi Nishiguchi. Station number E4.